ちょっとさ、俺喋るの恥ずかしいからさ、どういう状況かさ、今何これ、ここはどこですか？白馬4747のパークです。パークの上、今からビッグエア始まります。予選あ、ちょっと自己紹介して。北海道出身23歳、浜海こと浜。初登場、彼は僕の弟のような存在です。山田バスフィッシングユートです。どう？バスフィッシングユートです。今日は、予選ゴーフカップビッグエア、はい、始まりました。一番飛んできます。はい、この人はもう絶対予選落ちするんで。おやめろやめろ。あ、始まってた。1匹は魚釣ってきてね。2匹釣ってくる。あ、オッケー。イエイ、結構良かったね。これはいけたかも。2匹釣れたね。でももう1匹釣らないと。オッケー。まあ見せてください。頑張ります。はい、カイト頑張ってね。頑張ります。見とけ。うん、お立ったね。立ったけどどうなの？36番は72点。どうですか？うん、まあいい感じ。まあいい感じ。緊張するじゃないですか。頑張って。おもりではなかった。お前やったな。やった。イエーイ、イエーイ。とりあえず決勝じゃあ頑張ってね。頑張る。さあ、浜田海人現在7位。どんどんまくられていってます。こう勝ったら、予選通過したらじゃがりこあげるって約束だから、うん、頑張って。頑張ります。はい、やば。おう、取ってんじゃねえ。落ちた組。いや、あのね、落ちると思ってなかった。落ちると思ってなかった。ミヤムスロープ2位だっけ。まさかここで予選敗退とは。いや、賞金かかってない全日本で優勝しちゃったのからな。多分そっちで使い切っちゃったかもしれない。じゃあ明日決勝実況頑張ろう。実況、うん、1本目がダメだった。1本目でもうヒールもこうなってたから、もう2本目もうね、気にすること多すぎて大変だ。足首取りすぎたら死んじゃうし、ヒールいったらあー行くし。明日じゃあさ、一緒に決勝応援しようね。いいよ。とりあえず今日夜ご飯行こう。いいよ。バイバイ。バイバイ。スポーツ用品、アパレルブランド用品まで、本以外でも幅広く取り扱ってる、ブックオフさんですけれども、今日も始まりました。おはようございます。ブックオフプレゼンツミスビッグエアジャパンカップ2023年チョコバニラボール新井です。まあ、リナさんね。リナさんは一緒です。お願いします。はい、お願いします。ブックオフライダーのですね、国武博明選手にお越しいただいてます。国武博明です。はい、13ポイント。ヒーローの注目選手、選手ヤーマン、まあ、スイッチバック12で最初来るのかな。6だね。そうだね。あ、メインだね。6いきます。ヤーマン見てくれ。バック6、ナイス。わー、これはやばい。群熱ですよ。ここで3本目。まあ、足首やってもね、全然おかしくないぐらいで、ね、アホみたいに。お、なるほど。やばい。ナイス。これはやばい。やばい。そしてヤーマンが優勝30万ゲット。
さっきまでヒロが持っていたヨメヨメ君。素晴らしい。男子優勝山田優斗選手、クバ47、終了となります。